今日は年下攻め特集です。どう頑張っても縮まらない年齢差にやきもきしたり、年下だからこそできる向こう水な行動に出たり、時には年上の受けに翻弄されたり、そんな可愛くて最高にかっこいい年下攻めが活躍するおすすめのドラマをご紹介します。まずご紹介するのはオールドファッションカップケーキ。年の差10歳のオフィスラブ。年下くんの好きが回を重ねるごとにじわじわ熱を帯びてくる感じがたまりません。原作は太陽図書の佐賀志左岸先生。全2巻刊行されています。ドラマ版は原作の1巻部分をベースに1話30分の前後話構成。テンポもよくサクッと見られるのが魅力です。しかも原作の表紙とドラマの構図が同じなんです。原作ファンとしては思わず分かってるってなっちゃう嬉しさですよね。主人公は39歳の野津江と29歳の戸川。2人は同じ職場で上司と部下の関係。独身の野津江は有能なのに出世欲がなくどこか距離を取って生きてきた人。でも40歳を目前に少しセンチな気持ちになっています。そんな彼をいつも見つめているのが部下の戸川。女の子が羨ましいとつぶやいた野津江に戸川が一言。じゃあ女の子ごっこしましょうと。そこから始まる2人のカフェ巡りの日々。美味しいスイーツを食べながら過ごす時間がいつしか野津江にとってなくてはならないものになっていく。そして少しずつ戸川のことを特別に意識し始めるのです。実は戸川は入社前からずっと野津江のことが気になっていたんです。長い片思いを隠しきれなくなったのか、野津江の好きがダダ漏れで見ていてくすぐったくなるほど。言葉遣いはいつも丁寧でクールなのに、その一言一言に優しさと愛情が滲んでいます。野津江に気づかれないギリギリの距離でさらりと愛の言葉を囁く。そんな戸川の絶妙な攻めがたまりません。個人的にはかなり好みの年下くんです。大きな事件が起きるわけでもなく、ただ淡々とした日常の中にほんの少しの色を差す。ただそれだけなんですが、本当に丁寧な描写で描かれています。だからこそ2人のことが想像しやすく身近に感じやすいのかもしれないです。2作品目は港商事コインランドリー。アラサー管理人と高校生が年の差を超えて紡ぐラブストーリー。年下くんの執着ラブが大人はいろんな意味でドキドキが止まりません。原作は椿ゆず先生の同名漫画で現在6巻刊行中。ドラマはシーズン1、2で各12話構成。シーズン2はドラマ独自のストーリーも組み込まれており、原作と比較して楽しむのも一つですね。これまた原作の表紙と同じ構図、雰囲気出てます。主人公は湊明と勝木慎太郎。ブラック企業でサービス残業を繰り返していた湊は体を壊し故郷に帰る。そこで祖父の古びたコインランドリーを引き継ぎ管理人となった。ある日イケメン高校生の慎太郎がお客様として来店。二人は一緒に過ごす時間の中で年の差を超えて仲良くなっていく。湊がゲイであることがふとしたことから慎太郎にバレてしまい、そこから恋の歯車が勢いよく回り始める。それぞれが胸の中にしまっていた本当の自分の気持ちとは一体。恋愛に年の差なんて関係ない駆け引きなしのまっすぐでピュアすぎるラブストーリー。こちらも10歳差。相手が高校生って思うと背徳感が漂いますが、慎太郎くんはハイスペック高校生なんです。高身長でイケメン、成績優秀、運動神経抜群、さらに料理上手。どこを切り取っても将来有望のメンズ。ただ、湊に関してはちょっと引くぐらいのオタクで、湊の前ではワンコなのに、それ以外ではポーカーフェイスでクール。このギャップもたまりません。皆さん、強引な年下男子お好きですか？シーズン1から2にかけて、慎太郎が高校生から大学生へと成長し、二人の関係も少しずつ深まっていきます。年の差や性格の違いから生まれるもどかしくも甘い恋模様。そして慎太郎の一途さと湊の揺れる心が丁寧に描かれています。年下攻め×年上受けの王道ながら、どこか優しくてゆるキュンな余韻が残る作品です。続いて3作目はポルノグラファー。大学生と官能小説家、二人の秘密めいた関係が紡ぐ切なくも熱いラブストーリー。年下くんの不器用さに応援したくなります。原作は小電車の丸木戸真希先生による同名漫画。ドラマ版は全6話構成で、その続編となる映画も公開されています。主人公は久住春彦と木島理央。事故で小説家木島の腕を怪我させてしまった大学生久住は、償いとして木島の官能小説の口述筆記を引き受けることになります。最初は戸惑いながらも、久住は木島の孤独や繊細さに惹かれていきます。
しかし、木島には書けないふりをしていたという嘘があり、その秘密が明らかになった時、二人の関係は壊れかけます。それでも久住のまっすぐな思いに触れた木島は、再び書くことと愛することに向き合う決意をします。映画ではドラマから2年半後が描かれており、木島が田舎へ里帰りした後、久住と文通で思いをつなぐ遠距離恋愛へ。就職した久住は新入社員として忙しい日々を送りながらも、二人の間には微妙なすれ違いが生まれていきます。純粋で少し不器用だった久住が年上のずるく怠惰な木島に翻弄されながら、いつの間にか攻めとしての存在感を増していく。気づけば木島の心も体も支配していて逃げ場がない。純粋な青年が化けた時が一番怖いかも。皆さんは翻弄する側、それとも翻弄される側、どちらがお好みでしょうか？原作に忠実に作られていて、官能的なラブシーンも地上波で披露しちゃってるんです。当時は絡みのシーンなどはフレームアウトしたり、ぼやかしたりと曖昧さがあったんですが、この作品は覚悟が違います。がっつり見せているんです。実はボーイズラブ作品としてではなく、ラブストーリーの主人公たちがたまたま男同士だったというスタンスで、恋愛ドラマの一つとして制作された裏側があり、ドラマの純度を上げています。4作品目はパーフェクトプロポーズ。子供の頃に将来を誓い合った2人の再会から始まる純愛スパイスラブストーリーです。年下くんが疲れ切ったサラリーマンを料理で癒していく。私も癒されたいかも。原作は海王社の鶴亀真代先生による同名漫画。ドラマは全6話で構成されています。主人公は深谷海と渡博国。会社で上司のパワハラを受けて疲れ切っているサラリーマンの博国は道端で頼れていたところ、昔世話をしていた海に声をかけられる。住むところがないという海を家にあげると、ゲイであるとカミングアウトを受ける。低層の危機を感じながらも居候していた飲食店の店主が退院するまでという条件付きで家にいていいと宣言。合わせて料理を作ってもらうようになり、博国は胃袋をつかまれ、海に次第に惹かれていく。海の生い立ちを知ると非語欲をそそられますが、実際は自信家で世話焼きなスパダリ感を合わせ持つクールな俺様系です。博国のことをチョロ国と呼んだりと子供っぽい一面もありながら、絶妙な色気でドキドキさせてくるんです。ギャップがたまりません。年下攻め好きが一度はハマるキャラだと思います。ブラックな博国の生活、そして海の身の上など辛いエピソードに胸が苦しくなります。それをひっくり返すようなエピソードはないのですが、小さな日々の積み重ねこそが救済になっています。ラストに控えたパーフェクトなプロポーズ。ドラマタイトルを回収する最終回になっているので、ぜひ最後までご覧いただきたい作品です。最後の作品は好きやねんけどどうやろか。対照的な性格の二人が織りなす愛おしくももどかしいムズキュンドラマ。年下で方言男子。最高や。原作は海王社の千葉良子先生による同名漫画。ドラマ版は全10話で構成されています。主人公は松本栄と曽我久志。大阪の下町、路地裏にある小料理玉江を営む店主栄。人懐っこくって誰にでもフレンドリーな栄は、店を訪れた客たちに愛される人気者。そんなある日、東京から転勤してきた久志が、上司に連れられて玉江を訪れます。その瞬間、栄は曽我に一目惚れ。ここから恋が動き出します。なんといっても関西弁ではないでしょうか。ぐいぐい距離を詰めてくる人懐っこさと、恋に一直線で好きになった相手には全力でアプローチ。冗談交じりにからかいながらも、時折見せるまっすぐな眼差しにドキッとさせられます。関西のノリとテンポの良さに気づけばあなたも栄ワールドに引き込まれているかもしれません。軽妙な掛け合いとふとした間のユーモア、ドラマ全体に流れる関西の人情が作品をぐっと親しみやすくしています。ラブストーリーなのに笑ってしまう場面も多く、感情の起伏が心地いい。実は本作、キャスト陣が BL 界隈の常連というのも隠れ魅力。主演の菅秀吉さんは、修学旅行で仲良くないグループに入りましたでも主役を務め、栄の元彼、奥野壮さんはコスメティックプレイラバーで主演してます。以前の動画でお二人の作品を紹介しているので、キャストつながりでもお楽しみいただけます。今日は年下攻め特集ということで、国内 BL ドラマ5作品をご紹介しました。年下攻めってただ若いだけじゃない。時に大胆で、時に不器用で、でもどこまでも真剣。このギャップに惹かれてしまう人きっと多いはずです。皆さんはどの年下くんに心を奪われましたか？コメント欄でぜひあなたの推し年下攻めを教えてください。
この動画が気に入ったらチャンネル登録と高評価をお願いします。それでは BL 向上委員会でした。また次回の動画でお会いしましょう。